はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ゴンゲンです。それではランドストーカー実況の続きをやっていこうと思います。前回はですね、まず山岳地帯に行きまして、Z とね、こう対決したんですけれども、その時にね、あのゴラの目っていうアイテムをもらいまして、山頂の洞窟にね、そのゴラの目を使って、まあ、ワープしまして、その山頂の洞窟の奥でね、あのメルカトル公爵と、まあ、ロリア姫に、まあ、再会してですね、まあ、ロリア姫をね、こう無事に助けることはできたんですけれども、メルカトル公爵は、まあ、ノルオの、ね、地下帝国にこうワープしてしまったというところで、で、まあ、ライルもね、その後追って、このカザルトっていうね、場所までやってきたところで、終了しましたので、今回はその続きですね。まあ、いよいよね、あの、地下迷宮というか、地下大迷宮ですね。そっちの方に行ってみたいと思います。まあ、前回もね、あの、ちょこっと言いましたけれども、まあ、ここのダンジョンが本当にまあ、難解というかね、こう、難しいので、まあ多分1回じゃね、クリアできないと思うので、まあ2回か3回くらいに分けてね、まあ攻略の方をやっていこうかなと思います。まずは、このスイッチを踏んで、左の方ですね。敵がいっぱいいますね。早い。ここはまあ全滅させる系かな。ここはいっぱい敵がおりますが、まあ、とりあえず倒しちゃいましょう。こっちではないですね。もう敵は無視して右の方に行きましょうと思ったら、これはひどいな入り口でいきなりトラップですね。ガイアの像。ガイアの像をもらったのはいいんですが、さらに奥に行きまして、この先は行けないので、この緑色の銅像ですね。これをまあ、倒せば OK ですね。まあ、あの、氷の剣のね、魔法で倒してもいいんですが、まあ、隣の部屋で手に入れたね、あのガイアの像で倒しても OK という感じですね。真っ暗。真っ暗なので、さっさと出ましょう。ここは？スイッチを踏んだら箱が出現と。ここは、まあ、2段積みで多分いけるでしょう。こんな感じかな？ん？置けませんね。もうちょい手前に置いて、これで置けるかな？これでも置けないですね。いいよ。ちょっと方向転換したいだけなんですが、非常にこう微妙な操作がね、要求されますね。これでいけますね。そしたらば、まあ、ここはタイミングを見て歩いていけば問題ないでしょう。なるほど。ここはまあ、下に落っこちないようにしていきなさいよというね、ところだと思うんですが、いっぱい下にね、ミイラがいますね。エケエケの実。まあ、満タンなんでね、とりあえず、ここに保管しておきましょう。カンテラを見つけた。ねえ、ライル。これさえあれば、さっきの暗い部屋も大丈夫ね。なるほど。ああ、助かるぜ。さあ、行きましょう。ノルオの財宝ももうすぐよ。なるほど。もうすぐって。お前やっぱり財宝のある場所を知ってるのか？そんな気がするだけよ。なんかあんまりこう、頼りないというかね。確信が。持てないみたいですね。
で、まあ戻りましょうよとか言ってましたが、さらに先に行かないと、まあ先にね、進めませんので、まずはこっちからですね。結構入り組んだ作りではあるんですが、いた。まあそんなに複雑というかね、迷う場所ではないので、まあ道足りに行きましょう。いた。これは着地地点を見極めてタイミングよく行くのかな。スイッチがありますけれど、一応踏む前にね、状況を確認しておきましょう。こっから先はまあ氷なんですけれども、まああるアイテムがないとね先にはいけないので、まあ、とりあえず無視ですね。ここは多分こんな感じで OK ですね。迷宮の鍵、鍵を手に入れたので、まあ、とりあえず戻りましょうか。鍵とカンテラがありますので、まあ、多分ね先に進めるようになったと思います。落下地点だけ見ておけばまあ問題ないでしょう。で、ここがカンテラなので、うわ、骸骨がいた。カンテラを取った場所なので、まあ普通に足場を伝っていけばまあ戻れますね。下の敵はまあ倒す必要はないと思いますので、このまま行っちゃいましょう。危ない。で、ジャンプですね。これで帰ってきたかな。この奥が、まあ、暗い部屋ですよね。じゃあここでカンテラを使ってみましょう。まあこんな感じになってますと。結構道が複雑ですね。これは？あ、エケエケの実。まあ持てないときは、まあ使っちゃうのが一番いいんですが、まあ体力も満タンですからね。まあそのうち取りに行く羽目になるかもしれないので、まあとりあえず宝箱の中に入れておきましょう。そしたらば、鍵はありますよね。鍵がありますので、これは？よ、こんな感じかな。これで安全に渡れると。いた。いたいたいたい。ふう。これで全滅でしょうかね。で、さっき手に入れた鍵を使って、奥に行きましょう。ここは、とりあえず降りてみましょうか。後回しですね。ここは後にしましょう。また暗い部屋ですね。暗い部屋を明るくして、まあ全滅しちゃったんでね、多分この茶色い蓋が開いたんでしょう。ここは下は何でしょうかね。暗い。閉じ込められちゃいましたね。わわわわ。これはスイッチをまあ押せば開くと思うんですが、これで開いてます？あ、大丈夫ですね。ここは意味がないと。多分落下したら落とされる場所ですね。まずはこの木箱かな。この箱を
まあ、とりあえず持っていきまして、この柱の上にあるスイッチですね、これにこの箱をうまく乗っけられれば OK なんですが、ここもよし、これで OK かな。でこの動くね、この床みたいなのが出たので先に行きましょう。まずはこっちの一番奥からですね、また閉じ込められましたと。硬いですね。壺があって、こっから先はいけませんと。ということはこっちかな、あのスイッチですね、この辺。あ失敗しましたね。ちゃんとこうどんずばでね、ピタッとスイッチの上に乗っけるようにしないといけないわけですね。この壺を持っていきまして、この辺かな。あ、また壊れちゃいましたね。もうちょい手前かな。ああ、剣が触れない。相手はね、こう直突きというか直線の攻撃なんですけどね、ライルは横に払うモーションなんで、あできない、なかなかうまく壺が置けませんね。この敵は落っこどしちゃえばいいのかな、硬いですからね。この辺よし、ふう、これで先に行けますと。見えない通路をまあぐねぐねとね行くんですが、これは落下して大丈夫ですね。暗い、まあ、一応明るくしましょうか。靴がありますね。アイアンソールを見つけた。アイアンソールを手に入れたと。アイアンソールは、まあ、この先でね、まあ、使うんですけれども、あのトゲトゲの床ですね、あそこがまあノーダメで通れるようになるアイテムなんで、アイテムというかね、まあ、装備品なんですけれども、まあ、普段は、まあ、今ね装備してるヒーリングブーツで行っちゃいましょう。で、さっきの動く床のところなので、これで改めてこっちに行けばいいのかな。暗い、鉄球とりあえず奥、ここはまあいけないですよね。そしたらば、ん？鍵が必要なんですが、鍵がない。ということは、どっかで鍵を拾ってこないといけないと。ここは、まあ、特にね、まあ、行く必要はないというか、まあやる必要もないんですが、まあアイテムがね手に入りますので、一応この謎を解いておきましょう。まあ踏むとね、こう光って降りると、まあ、消えちゃうパターンなんですが、どこら辺から作りましょうかね。まあ全部のこうスイッチをね点灯させれば OK なんですが、まあ、階段積みですよね、いわゆるね。階段積みで、これでまあ、全部ね、光ってますので、奥の方にね、宝箱が出てきましたので、あとは適当に箱を片付けて、あ、命の元をですね。これで OK ですね。そしたら、鍵がないので鍵を探しに行きましょう。
番最初の分岐まで戻るのかな。ん？ということは別にここに来る必要はなかったわけですね。じゃあ戻りますか。こっちかな。あ、そういえばこっちの奥に回復があるんですよね。ここは全滅させないと先に行けないですね。危ない。ワープが本当にずるいですね。まあ、ついでなんでこっち行っときましょうか。まあ、さっきはね後回しにしちゃったんですが、多分アイアンソウルがないといけなかったと思うんですけれど、違うな、違う、こっちかな。まずはこの見えないところからワープで下に行くと、こういうところですね。こういうトゲトゲ地帯でアイアンソウルを吐くと、そうすると、トゲトゲも痛くありませんということですね。これは、ああ、命の元ですね。ここに鍵があるかと思ったんですが、違いましたね。では、吐き替えましょう。まあ、今のところね、ヒットポイントは満タンなんで、特に吐き替える必要もないわけなんですが、それから、なかなかこっちに来ませんね。こっちではない。この真ん中の方にもね、確か、アイテムがあったと思うんですが、奥行っちゃいましたね。痛い痛い痛い。ここかな？あ、ここにも命の元ですね。この宝箱は？あ、エケエケの実ですね。これはじゃあ、無視しちゃいましょう。痛い。ここはもう無視。ここは、別に来る必要は、あ、あるか。命の元、だけですけどね。まあ、重要なんで、一応回収はしておきましょう。そしたら、一番最初の分岐ですね。スライムが降ってくる。一番最初の分岐まで戻りたいんですが、ここですね。あ、そっか、もうこっちのね右の方は解放されてるわけですね。じゃあ行きましょう。ここはだ。まあ、タイミングよく行くわけなんですが、いまいちねこの左右の動きっていうのはね、分かりにくいんですよね。それで、こっから先は、行けないのかな？このワープはなんだ？ああ、なるほど。戻されたわけですね。じゃあ、こっからまた、靴を、履き替えましょう。これでまたこの左右の動きですね。ここはまだ分かりやすいかな。いいよ。これでスイッチオンですね。さっといく。こんな感じかな。それで、ここが、ここが通れるようになったのかな？
で、さらに奥に行きます。ああ、なるほど。これで、さっきの、ワープするところの先に行けるようになるわけですね。よし、じゃあ先に進みましょう。これを踏んだら戻されるので、うん、これで先に進みましたね。ここはわかりにくい。こんな感じかな。よし、お、地上に出ましたね。で、迷宮の鍵ですね。やっと鍵が手に入りました。で、忘れちゃいけないのが、この穴ですね。ここに、ガイアの剣ですね。まあ、最強の剣なんですが。まあ、一応装備しましょうか。まあ、これは敵がいる場所でね、説明した方がわかりやすいと思うので。まあ、ちょっとまだ剣を振るのは温存しておきましょう。こんな感じかな。ここはどこ？トゲトゲ地帯の場所ですね。こういうところでガイアの剣の魔法を使うと、まあほぼね、一掃できるというか、まあ、攻撃力依存なんですが、まあ、全体攻撃ですよね。全体攻撃ができるようになりますと。まあ、素晴らしい剣ですね。そしたら、さっき鍵を手に入れたので、鍵のかかった場所に戻りたいですね。鍵のかかった場所はどこでしたっけ？なんか右の方にあったと思ったんですが、こっちかな？こっちの先に確かあったと思うんですが、あ、ここですね。じゃあさっき手に入れた鍵を使いましょう。よし、だいたいこの手順でね、合ってると思うんですけれども、もしかしたらもうちょっとね、あの早いあのクリアのねルートがあるかもしれないですね。これは確か戻るためのスイッチだったと思います。そうですね、間違ってもここにね落っこちないようにしないといけないんですが、結構ねさっきの狭い通路なんですけれど、落っこちるとね大変なんで、なるべく落っこちたくはないですね。おおあー、なるほど、そういうことですか。じゃあやり直しましょう。まあ、スライムぐらいならばね、だいたい一掃できるので、本当に楽ですね。この辺かな？よし。そしたらば、先に行けないのかな？とりあえず、こっちから行っちゃいましょう。おうおお、ずるいな。この黄緑色のやつって、なんとかトルーパーズじゃないでしょうかね。もう名前も忘れちゃいましたけれども。なんかあのメルカトル公爵のね、あの、精鋭部隊みたいな、名乗ってましたけれども。あいつらではないんでしょうかね。ん？ああ、なるほど。箱がありますね。ここはなんだ？ここは何でしょうか？ちょっと状況を
確認してから行きましょう。箱が3つ4つぐらいで、さらにスイッチがありますね。これはまあ、とりあえずこの箱をなんとかしなさいということでしょう。これを拾いながら先に行けばいいのかな。こんな感じかな。で、箱を1個使って先に行く。ん？先に行けないな。こんな感じかな。ん？スイッチをおしっぱにしないといけないのかな。うん、そうですね。ということは、スイッチを真ん中ぐらいにしておいて、これでいいのかな？あ、鍵いいですね。うん。まあ、よくできた仕掛けですね。まあ、今までね、こう、クリアしてきたダンジョンの、まあ、トラップをね、こう、ふんだんに思い出すというかね、まあ、全てこう、駆使しないと、先に行けなさそうですね。ん？あ、そっか、ここは別に全滅させる必要はないですね。鍵をもらったので、どっから行けばいいのかな？これはとりあえず帰りましょう。あれ？ここはどこ？この左の方から改めて来たんですよね。まずは状況を整理しちゃいましょう。こっちは、こっちはまあ先には行けないですね。ということはどうすればいいんだ？いた。とりあえずこの箱を回収しちゃいましょう。あ、命の元をですね。よ。まあ、遠距離攻撃とかね、全く関係なく敵を、あ今溜まりきてなかったですね。こんな感じで楽に倒せるわけですね。まあ、直接切りに行った方がね、早い場合もあるんですが、まあ、こういうね、狭いところだと、剣がね、触れないこともね、たまにあるんで、まあ一応ガイアの剣を使っていきましょうか。まあ結構このエフェクトがね、長いんで、面倒といえば面倒なんですけれども。そして、これは何をするところなんでしょうかね。この緑色の像を破壊すればいいのかな。破壊しました。で、確かもう一体ね、あ、スイッチがありますので、このスイッチを踏んで、もう一個確かね、あのスイッチを踏まないと先に行けなかったと思うんですが、入り口の方にあったやつかな？わかりにくい。こっちかな？これで帰ってきましたね。で、ここにあった像が消えてますので、これで OK かな。
これでいいのかな。これで先に進むのかな。先に行けますね。先に行けますので、まあ、とりあえずこっちからやっていきましょうか。まあ、この先は当然行けないんですが。ここは、あ、鍵がもしかして、あ、ありますね。鍵がある。鍵があるので、まあ、先に行けると、ん？これは誰？この奥には木が一本生えてるだ。大事な木だから、いたずらされないように、オラが見張ってるだよ。なるほど。まあ、後々ね、イベントで使うんですが。鍵がある。さっきのなんか立体迷路みたいなところの右奥も気になりますが、まあ、とりあえず先に行きましょう。暗い。暗い時は、カンテラ。階段。こっちは階段。まあ、せっかくなんでこっちから行きましょうか。痛い。ガイアの剣もちょっといまいち、このエフェクトが長いんでね。まあ、連射した方が早かったりもするんですけれども。あ、先に行けない。あれ？先に行けないですね。ということはこっちではない。じゃあこっちの階段から先に行けるかな。行けます？行けそうですね。わあ行けませんね。これはこの色が違うところを踏まなければいいのかな。ふう。で、またさらに上に行きます。蓋が閉めてありますが、閉めてありますが、なんか今、発音が、なまってましたね。敵を倒すとスイッチが出現で、さらに蓋がしてあると。ここはですね、まあ、あのこのスイッチのね、場所によって、まあ、開く場所が決まってくるというか、まあ、この右側のスイッチを置くと、まあ、この右側の階段が、まあ、通れるようになると、まあ、そういう感じですね。なんか先に進みそうなので、とりあえず戻りまして、で、真ん中に置くと、この真ん中の蓋が開いてあるという感じですね。なるほど。ここはですね、まあ、セーブしてくれるね、この骸骨がいるんですけれども、あの、どっかでね、あの、記録の方を、まあ、取ってこないといけないんですけれど、まあ、結構ね、あの、手順が面倒なんで、まあ、ここでセーブはしないで、まあ、先にね、まあ、この本をね、取ればいいんですけれども、この本を取るまでの手順がね、結構面倒なので、ここはもう無視ですね。戻りましょう。まあ、もうちょいするとね、あの、町に帰れる場所も出てくるんで、あそこのセーブはとりあえず利用しないでおいて、こっちですね。さっきね、色が変わった場所なんですけれども、ここですね。で、こっちの方にね、指輪が見えてるんですが、
まあ、先に回収しちゃいましょうか。エケエケの実は持てない。ダールの飛躍も持てない。こっからかな。こっから、まあ、裏ルートというかね、アイテムへの道をたどっていきまして、もうちょい上かな。あ、ここですね。ヴィーナスストーンを見つけた。ヴィーナスストーンは、これですね。剣のね、魔法のゲージの溜まりが異常に速くなるアイテムですね。これは楽です。で、この先に、中ボスがいるんで、ここで初めて使うフレームガードですね。ここは、炎のボスというかね、火の玉をガンガン投げてくるボスがいるんで、一応まあフレームガードを、まあこの溶岩とかね、落っこっちゃうとダメージ食らっちゃうんで、まあ念のため、履いてあるんですが、こいつはですね、まあ3ウェイのね、この火の玉を投げてくるんですが、追っかけるよりね、待ち伏せの方が倒しやすいので、この辺でいつもというかね、まあ剣を振ってれば多分、倒せると思います。多分こいつにはガイアの剣はね、効かないと思うんですよね。まあ、一応やってみますか。効くかな？これじゃあ効いてなさそうですね。じゃあ装備を変えましょう。一応まあ敵がね、わーって言ってる時が、まあダメージが入ってる時なので、うん。まあ、ここで適当に剣を振ってれば、多分倒せると思います。うん。ここと、この2箇所で攻撃をした方がいいのかな？あまり効率よくないですね。あ、倒しましたね。まあ、ちなみに今フレームガードを装備してるので、この溶岩地帯も熱くないと。で、ゴラの爪を見つけた。ようやく、爪を見つけました。まあじゃあ履き替えますか。ついでにガイアの剣も装備しておきましょう。で、この黄色い床ですね。ここを抜ければワープゾーンがあるんですけれど、ここはどこでしたっけ？あ、メルカトルに帰ってくるんですね。ということで、まあ、一応ね、前回、前々回ぐらいかな、ノール王の地下帝国には、3匹の、まあ、化け物が住んでるみたいなね、話を、まあ、聞いたと思うんですけれども、ようやくね、1匹目の、まあ、中ボスを倒しましたので、まあ、キリもいいのでね、とりあえず今回は、メルカトルの街で、まあ、セーブしてね、終了したいと思います。また次回ですね、地下大迷宮の攻略の方、再開したいと思います。とりあえずね、今回はこの辺で終了したいと思います。はい、それではね、今回ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。次回もね、頑張ってやっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは、権現でした。